スジボソヤマキチョウは、アゲハチョウジョウカシロチョウカ、ヤマキチョウ属に分類されるチョウの一種。本州に生息するシロチョウカの中では、比較的大きく、モンシロチョウと比べると二回りほど大きい。前肢長は3から4センチメートル。全体に薄い黄色で、前肢と甲肢が一箇所ずつ尖っている。また羽の中央に一つずつ白点を持つ。オスの前肢の表面は濃黄色で、 メスはクリーム色。同族のヤマキチョウと形態が非常に似ている。羽の先端の突出が弱く、全自然縁がピンク色になる点で、スジボソヤマキチョウと区別できる。ヤマキチョウは中部地方異性には生息していない。やや産地性で、日中低い場所を穏やかに飛び、アザミ類やヒメジョウなどの多くの種類の花によく集まる。生息地では多数発生することもある。 吸水する習性が強く、集団で吸水する様子もたまに見られる。3から4月に散乱し、幼虫は黄緑色。成虫は年1回6から7月に羽化する。しばらく活動した後休眠状態に入る。成虫で越冬する。見られる季節は長いが、5から8月頃はあまり活発でない。幼虫は黒梅もどきかの黒梅もどき、キビの黒梅もどき。 黒津原、黒かんばなどを食草とする。ロシア、中国、朝鮮半島、日本に分布する。日本では、紀伊半島を除く本州、四国、九州に分布する。北海道、淡路島にはいない。九州では、大分県と宮崎県の高原に分布するとされ、1986年に大分県竹田市祖母山で、オス一匹が採集されているが、 ここ10年ほど記録がない。丘陵地から山地にかけての森林に生育し、発達した森林の林園などで見られる。日本の以下の都道府県で、レッドリストの指定を受けている。山基町ほど絶滅が危惧されてはいないが、森林の開発や植林などにより、個体数は減少傾向にある。ありがとうございます。